10月ということでハロウィン企画、今月はみんな仮装をしようということだったんですよ。そう、第1弾で、あのすいません、セーラー服を着させていただきました。そうそう、期間中もね、セーラー服ということで、はい、ちょっと異常さも苦笑いされてるんですけれども、すいません、少しお時間いただいてね、そうそう、私自前のこの剣道部だったんで、剣道の袴を持っていきまして、合わせてちょっとこう、なんて言うんだろうな、まあ普通のセーラー服じゃなくて、なんかこう、わかります、なんか学校でい こう強いポジションにいる、はい、あの方に憧れちゃったりして、うん、スカート長くしていきました。でも私、あの昭和ロマンっていうのにもちょっと憧れがありまして、あの聖子ちゃんカットっていうんですか、あのふんわりした前髪、髪型にすっごく憧れていたので、なんかそういう風にやりたいです。もしくはあのソバージュっていうんですか、こうわーってこうわーって髪の毛やりたいですっていう風にリクエストしたんですけれども、なんかそれはダメって言われて、で聖子ちゃんカットも自分の髪のこうカット的にできないんですよね。長さとかあるんでしょうね、やっぱりカットっていうぐらいですから、そういうヘアスタイルのこうスタイリングってあるんでしょうね。でヘアメイクさんがなんとかコンとか、あのなんとかこうモリッとしてくださって、伝わります、はい、そうなんです、私のこう憧れをの詰まったヘアスタイルになってます。これ期間中というかね、これ村田さんが持ってきてくださったんですけれども、そうこれね、セーラー服と機関銃ということで、いやー楽しかったですね。あとは昨日の企画ではハロウィン編ということで、ジャックランタンにあの色を塗ったりですとか、そう個性を出そうということでね、あのなんかコアラみたいなあの大きな鼻をと耳をつけてあげまして、ね、あとはマシュマロを使ってハロウィンのお菓子を作ろうという企画もあったりですとか、そうそうそう、これね、あのスタッフさんで皆さんにもこう大人気のアスミンのねはい、アスミンちゃんと私の、あーこの子です、アスミンショートカットなんですよ、そうですスタッフさんですね。今日アスミンの誕生日ということで、おめでとう、22歳になりましたアスミンはい、アスミンおめでとうって来てます、番組コメントに来てますね、あー大人気ですね、今日22歳になりましたのでね、ぜひお祝いしてあげてください、どうやってなんかコメントでね、はい、届けていただければと思います。